はい、皆様こんにちは、こんばんは、ふうです。本日は、友付け交換企画に参加していただいた方から、友付けが届いているので、紹介したいと思います。まずお一人目が、YouTube 名ポップポップ様ですね。本当にいつもお世話になっております。では、ポップ様から届いた、ものを紹介したいと思います。まずはこちらですね。ポップさんのこのね、絵が、娘がとっても大好きなんですが、じゃあね、封筒で送ってくださいました。まずはお手紙紹介したいと思います。はい、ふう様、この度素敵な企画に参加させていただきまして誠にありがとうございます。当選嬉しいです。改めまして動画投稿1周年おめでとうございます。これからも素敵な動画作成してくださいね。楽しみにしております。それではこれからもお互い楽しみましょう。ポップということで、お手紙いただきました。本当にありがとうございます。本当にもうポップ様の動画、本当に娘も私も大好きで、もう本当に見るのがもう楽しみで楽しみでしょうがないですね。これからも仲良くしていただけると嬉しいです。それでは友知家紹介したいと思います。まずこちら、通りメモリアルドレスですね。こちらのコーデのポップ様、ジャスティスクレイジーコーデのポップ様、キラリンバタフライコーデのポップ様、ステドリーメモリアルコーデの、サブキャラちゃんのポップ様、こちらが、ダイヤチェックビビットコーデのポップ、サブキャラちゃんのポップ様、そして、スタイルクールコーデのサブキャラちゃんのポップ様ということで、まずこちら友知家いただきまして、そしてあとなんとドリ友知家もね、いただきました。こちらですね、マイサイリウムプリンスコーデのポップ様、そしてこのような形で袋に入れてね、送ってくださいました。本当にありがとうございます。こちら用意が出来次第発送させていただきますので、お待ちいただければ幸いです。ということで、まず、お一人目の紹介、YouTube 部名ポップポップ様ですね。本当にありがとうございます。そしてもう一人、企画に参加してくださった方から届いたので、ご紹介したいと思います。こちらは、YouTube 名くるりんにくるりんさんでいいかな、もし読み方が間違ってたらすいません。はい、まずこちらね、封筒、封様ということでお手紙いただきました。お手紙ですね。封様、今回は友知家交換企画に参加させてもらいありがとうございます。ランクはまだまだ低いですが、使ってくれると嬉しいです。私も友知家が届いたら、ぜひ使わせていただきたいと思います。今回は本当にありがとうございました。かっこ字が汚くてすみません。くるりんにくるりんよりということで、かわいい絵も書いてくださって、お手紙ね、いただきました。本当にありがとうございます。いいランクね、私も全然気にせず使わせていただきたいと思います。うちもあんまりね、ランク、まあメインちゃんがちょっと最近はランクアップしてて、サブキャラちゃん全然なのでなんですけどね。はい、本当にありがとうございます。そして、友知家のはね、こんな感じで袋に入れて送ってくださいました。まずこちらですね、アイドルグランプリナンバーワンコーデのゆい様、そして、ウィンタードリームパレードコーデのゆい様、そして、ドリトモチケがこちらですね、ハートフルマリオネットミューの、チャオカラーのゆい様ですね。ありがとうございます。大切に使わせていただきたいと思います。発送もね、準備ができましたら発送いたしますので、お待ちいただければと思います。お二人目の紹介が YouTube めくるりんにくるりん様ですね。本当に、この度は企画に参加してくださりありがとうございました。ということで、最後までご視聴していただきありがとうございました。